かぼちゃ唐揚げを作りました。こんにちは、料理研究家のゆかりです。このチャンネルはいろんな料理のレシピ、そして役立つ情報をご紹介していくチャンネルです。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。はい、ということで今日はですね、今が旬のお野菜、かぼちゃを唐揚げにしていきたいと思います。この唐揚げはですね、外がザクザクで中がホクホクでかぼちゃの甘みが効いたとても美味しい唐揚げです。さらにですね、彩りで今回はいんげん豆も一緒に唐揚げにしていきたいと思います。材料は手軽で作り方もすごく簡単です。ところどころポイントがありますので、ぜひ最後まで楽しんでみてください。それではどうぞ。それでは今日の材料をご紹介します。材料はこちらです。かぼちゃ、いんげん、お醤油、鶏ガラスープの素、お砂糖、おろし生姜、おろしにんにく、片栗粉、そして揚げる時に揚げ油を使用していきます。まずかぼちゃなんですが、今回今の状態で約 350g になります。こちらは目安にしてみてください。彩りに今回いんげん豆を入れていくんですけれども、今回6本入れていきます。こちらもお好みの量を入れていただいて OK です。ということで早速作っていきたいと思います。それでは作っていきます。まずはじめにですね、かぼちゃを切る前に一度かぼちゃを軽く加熱してちょっと柔らかい状態にしてかぼちゃを切りやすい状態にしていきます。耐熱の容器に入れて上にふわっとラップをかけてください。そしてこちらを電子レンジ 600W で2分加熱します。はい、2分加熱しました。ラップを外します。ちょっとね、熱いのでやけどしないように注意してください。そしたらですね、かぼちゃが温かいうちに切っていきます。この時やけどしないようにだけ注意してください。あとね、こうやってぐらついたりするので、こちらも注意していただけたらと思います。切り方はですね、切りやすい切り方で OK です。まずね、この断面を下にします。そうするとね、あんまりぐらつかないので切りやすいと思います。そしてこちらを半分に切りましょう。そしたら続いてこちらを縦に3等分にしていきます。皮の部分はね、まだ結構硬いので手を怪我しないように注意しましょう。このように切ったらあとは一口サイズになるように切りましょう。はい、かぼちゃはこのように切ってください。続いていんげんですね。いんげんは洗ってしっかり水分を拭き取ります。そしてまずね、両先端を切り落としてください。そしたらこちらをね、半分に切りましょう。いんげんはこのように切ってください。この長さについてはですね、食べやすい長さに切っていただいて大丈夫です。そうしましたら続いてポリ袋を用意してください。そして口を開けて、まずこの中にお醤油、鶏ガラスープの素、お砂糖、おろし生姜、そしておろしにんにくを加えます。そして一度ね、こちらをよく混ぜ合わせましょう。そしてよく混ざったら、この中にまずかぼちゃを入れてください。続いていんげんも加えます。そして軽く空気を含ませて、そして全体をシャカシャカ振りましょう。そしてかぼちゃといんげんに調味料を絡めていきます。はい、こんな感じでね、絡めば OK です。そしたら空気を抜いて、そして一度口を縛ります。軽く縛ってください。そしてこのまま15分置いて味を染み込ませます。はい、15分経ちました。漬け込んでる間なんですが、時折ね、このように上下逆にしたり、軽くね、全体を混ぜながら漬け込んでください。そしたら袋を開けます。こんな感じでね、味が馴染んでます。そうしましたらここにですね、片栗粉をまぶしていきます。バットに片栗粉を出しましょう。そしてかぼちゃの漬けだれを切って片栗粉をまぶします。片栗粉をまぶしすぎるとべちゃっとした感じになるので、漬け終わったら一度このようにはたいてください。いんげん豆も同じように片栗粉をまぶします。こちらも同様に片栗粉をね、はたいてください。それでは残りのかぼちゃも同じように片栗粉をまぶしていきます。はい、このようにまぶしてください。それでは油で揚げていきます。まずフライパンの底から 1.5 センチほどの油を注ぎ入れてください。はい、そして火にかけます。火加減中火です。このまま一度160度くらいまで油を温めます。それでは
適温になったので揚げていきます。目安としては菜箸入れた時にゆっくり菜箸の先からブクブクブクっと細かい泡が出てくるぐらいです。そのぐらいになってれば OK です。そしたらね、かぼちゃを入れていきましょう。やけどしないようにね、入れていってください。最初はね、皮を下にして揚げていきましょう。はい、でインゲン豆も一緒に揚げていきます。はい、そしてこのままですね、表面がカリッとしてくるまでだいたい160度から170度ぐらいの油で揚げていきます。最初にね、裏返したりすると衣が剥がれやすいので1分から2分ぐらいはね、触らずにこのまま揚げてください。はい、で 1,2 分経ったら裏返します。インゲン豆はだいたいね、3分ぐらい揚げたら取り出してください。インゲン豆はですね、残り揚げ時間1分ぐらいになったら少しね、このように空気に触れさせながら揚げてみてください。そうするとね、サクッと仕上がりやすくなります。ただこの時ね、やけどだけには注意してください。インゲン豆はですね、このようにカリッとしたら取り出してください。かぼちゃもですね、時折転がしながら揚げていきましょう。かぼちゃもだんだんカリッとしてきたなと思ったら、このように少し空気に触れさせながら揚げてください。はい、今ね、揚げ始めてから7分ほど経ちました。そしたら一度竹串を刺します。大きめのかぼちゃにね、刺してみてください。これでスーッとね、竹串が通れば OK です。何個かね、やってみてください。まだね、ちょっと硬い部分もあるので、硬いところはね、まだもう少し揚げてみてください。柔らかくなってるね、こういった小さめのものはだいたい7分ぐらいでいいかなと思います。揚げ終わったら取り出してください。かぼちゃの大きさによって揚げ時間が異なると思いますので、様子を見ながらね、揚げ時間は調整しましょう。はい、全部揚げ終わりました。このようにね、表面はとてもサクサクに仕上がってます。揚げ時間はね、先ほども言ったんですが、かぼちゃの厚みや大きさによって変わってくると思いますので、小さいものはだいたい7分から8分ぐらい、大きいものは9分から10分ぐらいを目安に揚げていただくといいかなと思います。それではこのまま3分ほど油を切ります。はい、これでかぼちゃの唐揚げの完成です。こんな感じに仕上がりました。このようにね、とてもホクホクで美味しそうに仕上がってます。表面はカリカリです。インゲンが入るとね、彩りも良くなって美味しそうに仕上がります。これで完成です。それでは早速いただきたいと思います。いただきます。衣がね、サックサクで中のかぼちゃの甘みが効いたってすごく美味しいです。ではインゲン豆もいただきます。インゲン豆もね、甘みがあってすごく美味しいです。はい、ということで今日も美味しく仕上がりました。今回のかぼちゃ唐揚げのポイントです。まずかぼちゃなんですが、今回種を抜いた状態で約 350g になります。こちらは目安にしてみてください。そしてかぼちゃを切る時なんですが、一度電子レンジでそのまま軽く温めてください。そうするとかぼちゃが切りやすくなります。ただですね、皮の部分はまだ少し硬いので、切る時は手を怪我しないようにだけ十分に注意して切っていただけたらと思います。切り方や大きさに関しましては食べやすい大きさに切っていただいて OK です。今回はね、ゴロゴロっとした感じに切ったんですが、スライスにしていただいてもいいかなと思います。そしてかぼちゃとインゲン豆を切り終わった後はポリ袋に入れて下味をつけてください。よりしっかり下味をつけたい場合は30分ほどつけていただくといいかなと思います。そしてその後片栗粉をまぶすんですが、まぶす時はですね、タレをしっかり切ってからまぶすようにしてください。ここで片栗粉をね、あまりまぶしすぎてしまうとギトギトっとした仕上がりになりやすくなりますので、片栗粉をまぶした後は軽くはたいて揚げるようにしてください。そして揚げる時のポイントです。まず揚げ始めなんですが、すぐ裏返したり転がしたりしてしまうと片栗粉が剥がれてしまいますので、だいたい1分から2分ぐらいは触らずに揚げるようにしてください。インゲン豆はだいたい3分ぐらい、かぼちゃに関しましては大きさによってね、適正な揚げ時間が変わってくると思います。なのでやけどしないように竹串などを刺してチェックしてみてください。今回私はですね、小さめの部分は7分ぐらい、大きめの部分は9分から10分ぐらい揚げてます。こちらは目安にしてみてください。材料は手軽で作り方もすごく簡単です。とても美味しいのでぜひ作ってみてください。は
はい、ということで今日はかぼちゃ唐揚げを作りました。私のチャンネルでは他にもたくさんいろんな動画を配信してます。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。そして Twitter、インスタ、Facebook、TikTok こちらにもいろいろアップしていますので、ぜひいいね、フォロー、シェアしていただけたら嬉しいです。よろしくお願いします。ということで今日はこの辺で終わりたいと思います。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。ぜひグッドボタンもよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。